皆様にお知らせいたします。お楽しみいただいているテーブルイズウェイティングですが、強風のためショーを続けることができなくなりました。残念ですが、ここで中止とさせていただきます。どうぞご了承ください。天候が回復しましたら、またこのドッグサイドステージでお目にかかりたいと思います。それではこの後も東京ディズニーシーで素敵な旅のひとときをお過ごしください。